白浜宮塚は姫路お越しのお客様は1番線と姫路行き直通特急をご利用ください。この電車は本日もう行き止まりとなります。お客様にはご搭乗付けしますことをお伺いいたします。ご乗車ありがとうございました。高砂です。この電車は本日車両の都合により長期止まりとなります。引き続き姫路方面お越しのお客様は1番線の普通車をご利用ください。ご乗車ありがとうございました。この電車は姫路行き直通特急です。まもなく発車いたします。姫路行き直通特急扉が閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。